はい、皆さんこんにちは、こんばんは。はじめましての人は、はじめましシラコングです。緊急アップデートでね、ダークライがなんと超強化入りました。詳しくはまあ載せてはいるんですけど、まさかの2日で超強化か、マジかと。このやっけつけがバフを見て、俺は運営に一言言いたい。適当な調整をしてるんじゃねえ何のためのテストサーバーな。最初弱いと分かってるんだったら2日でこんな超強化すんな。しかも2日の集計で何が分かんねえ。どうせあれやろ、思った以上にお金が集まってなくて課金を促そうっていうシステムやろ、やばいって。で無料で手に入ったでどうせナーフすんねやろ。もうお前らマジでユナイト運営学習装置を持て。まあそんな俺も課金して手に入れちゃったけどや。まあ今回そのダークライ、使っていこうかなと思ってます。使う技はダークホールと、ワルダクミですね。はい、じゃあやっていきましょう。これさ、中央バシャーモなんだけど、物知りメガネ大丈夫かな、ちょっと不安になんねんけど。持ち物はスプーン、進撃、物知りメガネですね。まあ技の回転率が速いからこだわりメガネを外してっていう風になってます。メダルは黒緑構成で、今回ブラインドピックですね。珍しい。まあ何回かあるけどね。まあだからダークライ使えたっていうのもあるんだけど、ダークライやっぱりね、ドラフトだったらバンされる可能性が結構高いんで、まあ今回は、ブラインド運よく引けて、やっていこうかなと思ってます。ということでやっていきましょう。まあブラインドだからね、編成もすごいみんなおのおの使いたいものを使ってるっていう感じがにじみ出てますね。さあやっていくぜ。で催眠術、まあ時間差で眠る。で強化攻撃っていうのは結構範囲が広いです、こいつなんで。催眠術で眠らして強化攻撃で、削っていければなと思います。下はかぐわしい鳥の香りがするね。じゃあまあとりあえず進撃詰まさせてもらおうか。まあ耐久面に振ってもいいけど、俺はとりあえずこの火力押しかな。で眠らしてチュン。さあ上のホルビー取りたいとこだが、取れるかどうか。腰ナイス、取っていく。カジャンはとりあえず腕力が入ってる状態。こっちもヨパレスが入っちゃってるね。まあ大丈夫ちゃう。あ、ちょっと早かったか催眠術で。瞑想がまあステータス特防とかだったかな。まあアップするっていう風な感じですね。あと移動速度ですね。任せろ、ここは入れる。で催眠術で眠らして、眠ったね。で今のうちにトリオに取ってもらったっていう風な感じですね。まあ最初、まあ、ステータスアップしたことによって、まあ最初まあ下レーンとか連採用することができるようになったんじゃないですかね。何よりこの序盤の催眠術のクールタイム、これが短くなったのめちゃくちゃいい。本当に7秒から5秒か。でダークホール取っていきます。まあ強化攻撃もダメージ量アップしてるしね。でダークホールも 0.5 秒か、時間が短くなってます。眠ったね一個ずつ一個ずつやろう、協力して。いいよ、取っていいよ。さあ俺もこれで完了かな。あ、なんか来た。はい、上どうなった、上はどうなったんだ。おっと、バシャーも来た。あ、割りに行くか。ちょっと早い気がするけど、まあこのまま上の方に流れていきましょう。早くね、ワルダクミも覚えていきたいんですよね。逃がさんよ。ダークホール眠って、待って、ダークホールって強化攻撃、眠って強化攻撃これ強いな。ダークホールで攻撃、眠って強化攻撃打って、 ダークホール打って強化攻撃、眠ってのサイクルが強い。マジで強化攻撃の範囲は広いからね。早く悪だくみを覚えたい。もうちょっとなんだけど、下はいないか。うん、もうちょい、あともうちょい。死ぬ、やばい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 。ああ弾き出されましたね。これは仕方がない。オッケー、覚えていく。でワルダクミっていうのが、まあ、2スタックで、この、まあ、スタック、今体力ゲージの下にスタックがあるんですけど、これ最大2つ溜まるんですけど、
この通常攻撃がめちゃくちゃ強化されます。ましてやアップデートで強化されて 22% か 23% 増加だったかな、ちょっと忘れたけど。でコンボとしてはワルダックミ2スタックから即座にダークホール打って眠るんですよね。でその間に退散して、ワルダックミで退散して強化攻撃打ったらめちゃくちゃ削れます。で2スタック維持したまま、あ消えちゃった、これは入れたくねえな。でこのスタックもねめちゃくちゃ回復早いんですよ、本当に早い、リーフィア並みに早い。ましてやそのワルダックミでそのスタックされた攻撃っていうのも通常攻撃も強化攻撃も両方ともアップデートされてるからマジで壊れだよね。とりあえずこれを処層、あ遅れてダメージが発生すると思ったらいいかな。これね体力ちょっときついけど誰がオーボン取る、いいよいいよヤドラン取っていいよヤドラン。え、なんなんこの日本人あるある譲り合いの精神。さあ行くぜ、あやばい、ユナイト技でこれが深き悪夢のイザナイだったかな。まあ強制的にワンオンワンをさせて、でなおかつそのまあ持続ダメージを与えつつっていう風な感じなんですけど、いかんせんこれもアップデでダメージ量が増えました。持続ダメージがやばいよね。さあ行くぞ、眠らして2スタック、はいはいはい、あーダメか、今のがコンボっすね。ワルダックミ2スタックからのダークホール即座に打ってからのワルダックミで退散しつつ強化攻撃、強化攻撃の範囲が広いから逃げつつ打つような感じだと思ったらいい。んーこれは厳しい、これは厳しい、これは無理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 、やばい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 、死ぬ、あー脱帽切ればよかった、脱帽切ればよかった、頼む、いいよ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 、怪力お前がナンバーワンだ。なんだかんだ場所はもうずっと下いるような気がするでも俺らなんとかなってるっていうね。だったら中央の野生ちょっと食べてもいいよな、いいよね。早くレベル11になりたいですね。レベル11になるとダークホール自体も減速効果つくから早くレベル11になりたい。お前は逃がさんよ、逃がさん、あー寄ってきてる、オッケー逃げる、強制ワンオンワン、あまり強い使い方じゃないですけどね。でもこれ便利なとこがパチパレスのパチンコであったりとかも止めれるんですよね。これが強いかなとは思う、うん、何回かパチパレスと当たって無理やりユナイト技でワンオンワン仕掛けてパチンコさせんようにはしたりたまにはしますね。これ下はもういい、下寄った方がいい、寄らんでいい、寄らんでいいか、なんか大丈夫そうだもんね、体力いっぱいあるし、みんな怪力がちょっと危ないか、逃がさんよ、あーこうやってねちょっと CC かけられるとねダークホールのね飛ばすのがねちょっと中断されちゃうんですよね。これがちょっとね、うわやば、それはやばい。ただスタック回復早いっすよ、よっ、んーあぶねー、危ねえ危ねえ、あ死ぬ、せっかく生き延びた命なのに惜しかった。馬車も、馬車も俺見てないぞ、味方の馬車も大丈夫か、物知り眼鏡馬車も、なんか飛んできたなんか飛んできた、さあ倒すぞ、オッケーナイス、まずは 1K を、もうちょっと上手くなりたいね本当に。今のが理想な使い方なんですけどなかなかねいかんせんむずいわ。あー距離離れられたか、ナイスナイス、脱帽切っちゃったけどまあいいや、脱帽回復はしきらんなこれ。そうそう距離離れたりねちょっと若干CC かけられるとやっぱりダークホール飛ばすのが遅れちゃうから、そのワルダクミ2スタックから入ってのダークホールっていうのは結構難しいなっていうイメージはある。行こう行こう行こう、みんな中央やで、え攻めんのマジで言うてる、えちょっと待ってちょっと待って、ええマジで言うてる、
あ、やばい、ミスった。やばい、ミスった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 。よっ。よっ。さあ、押し込めそう、でも。押し込めそう。あ、押し込んでいく。何この無理やり感。レベル13になりましたね。まあ、相手が眠ったら悪巧みがワンスタック増えると思ってもらったらいいです。逃がさんよ。逃がさんよ。眠ってはなかったが、今みたいに距離離せられるとちょっときついね。さあ逃がさないぜ。お前こっちやろ。めっちゃ逃げるやん。待て待て、逃げんなって。遊ぼうぜ鳥ちゃん。待ってよ。もういいわ。うう、さすがに2人倒されてるからね、ちょっとやばい、ね、あー、なるほどね。ただダークホール待ち時間短いから2回連チャンで打つこともできるんですよ。2回連チャンってか、打って次ダークホール打った場合相手眠るんですよね。これ強化攻撃打てばよかったな、今気づいたら。あぶね、今射抜かれてたら死んでたわ。あ、全然いいよ。上ゴール入れられてもこっちはまだまだ有利だから。しかもユナイト技結構抱えてんな、みんな。おい、絶対させねえぞ、ミミッキュ。あれ、ミミッキュじゃない、イワパレス。ミミッキュ捕まえたつもりがイワパレスだった。こんなこともあるよね。お前は逃がさん。あー、待ってよ。コウさん入っちゃった。もうちょっと遊びたかったね。まだ時間はあったのに。はい、まあてな感じでいかがだったでしょうか。まあでもね、正直ね、無理やり悪巧みを選択する必要はなくて、悪の波動もね、相手に当てれば眠るので、そういう使い方も全然あり。ただダークホール自体火力面としては悪巧みの方が高いイメージはありますけどね。まあ8万2000ですね、下連採用。もうちょっと出せたんじゃないかなと個人的には思います。もっともっと練習は必要ですね。本当に結構難しいキャラかなとは思うんですけど、まあいいんじゃないですか。休憩を取れたし、まあ本当に相手によるかなとは思います。はい、ってな感じでご視聴ありがとうございました。またね、チャンネル登録とよろしくお願いします。それじゃあまた皆さん、バイチャ。